さあ、で始めました。マッチチャンネル。さあ、今回はですね、英単語の覚え方実践編ということですね。まあ、英単語の覚え方に関しては、いろいろと動画は出てたんですが、今回は実践編ですね。こうやって覚えるんだっていうのをやっていきたいと思います。はい。まずはですね、いつも僕はこれをおすすめしているんですけど、まあ、問題形式にして解くっていうわけですね。単語見て、そして日本語訳を一瞬で出すみたいなね、そういう覚えるやつですよね。あれを必ずやると。で、そこで覚えてるか覚えてないかっていうのは、まあ、ぐるぐる勉強法っていうね、の紹介してる動画ありますけども、そちらで優先順位をつけるって言ってます。覚えたもの、覚えてないもの、さらには、これ微妙だな、とかいうですね、その段階をつけるっていうのが、ちゃんと大事になるってやつです。まあ他にもね、空所補充問題とかって、まあ英検とかでよくあるじゃないですか。ああいう形式にして覚えるっていうのもありますね。まあそれが僕のね、単語特急、トイックなんだったら単語特急ですし、最近だとこの IELTS のね、本出ましたんで、IELTS 重要英単語。これ空所補充問題にして、まずは覚えるっていうやつです。こういう風にして、まずやっぱ解くっていうことをやると、記憶に残る。記憶に残りやすいっていうのがあるんですよね。だ問題形式にしてないで、ただただ眺めてるだけとか、ただただそれを書くとかってやってる人いるんですけど、それじゃ頭に入んないですよ、基本的には。だまずは、解こう。解いて、できたのかできてないのかを確認。空所補充じゃなくてもいいんですよ。で、日本語訳が出せるかとかでもいいんです。で、そうやってやっていくんですけど、どうしてもやっぱそれじゃ覚えられないもんって出てくるじゃないですか。だそれをどうやって克服するかっていうんです。だ僕自身も英検1級の問題とかね、大嫌いでしたから、あれ覚えるのめちゃくちゃ大変でした。だその時にどうやってやっていくのか、覚えられない単語どうやってやっていくのかっていうのを紹介します。覚えられない時ってですね、結構勘違いする人が多いんですけど、情報を足した方が人は覚えやすくなるんですよ。なんか少なければ少ないほどいいって思ってる人多いですね。だからこそ一語一訳とかっていうのは情報がそぎ落とされてるから簡単に覚えられるって思ってるんですよ。覚えられるものはそれでいいんですけど、覚えられないものっていうのが出てきた場合は情報を足した方が覚えやすいんです。例えば今回このエクスカベイトっていうのがあったとしますね。でこれに何かしらの情報を足して覚えるんです。でその時に語源っていうのがまずありますね。語源調べてやるっていうのをよく言うじゃないですか。まあ自分自身も語源講座とか出してますけど、辞書引いて語源を調べるとかっていうのはとっても役立つんですよ。だからこの本だったら、エクスカベイトの X は外に。まあそうですね。X っていろんなのにありますけどね。エクスポートですね。外に運ぶだから輸出とか、エクゼットね。外に行くだから出るとかね。で、このカベイトの CAV の部分ですね。これが空洞という意味になるから。だからこうやってでやって外に出すわけで、これ空洞になるわけですよ。そうだからホルダーっていう風にくっつけやすい。で、このカーブっていうのはケイブとやっぱスペル似てるじゃないですか。まあ洞窟ですよね。ホラーな洞窟。まさに空洞ですよね。他にもケース、箱、空洞ですよね。キャプソル、カプセルですね。カプセルもある中、空洞っていうのから来てる。で、他にもセル、独房、部屋的なやつですね。これも同語源だよ。他にもケージ、カゴなんていうのも同語源なんだよ。っていう、こういう語源ですね。僕自身はこれがやっぱ好きだったんで、面白いって思って、それでたくさんの単語を覚えることができました。まあ、ただ大学入ってからでしたけどね。あんまりそういうことを考えたことがなかったんで、高校生まではね。で、この語源で覚えていくのには、ちょっと注意点があって、もちろん単語ある程度知らないとダメですからね。だから今言ったケージとかケイブとか、これ知ってるから繋がるんで、これでケイブも知らない、ケイブってなんだろうとかになってたら、これ覚える単語が増えちゃうだけですから、そう、ある程度別の単語も覚えてるっていう状況だったらいいって感じですね。で、次が言い換え表現を一緒に覚える。僕自身は英検の単語を覚えるとき、いっぱい言い換えを書き足してました、単語帳に。こうすることによって覚えやすくなってた。だから今のエクスカベイトだったら、掘るって、ディグですよね。そうそう、ディグっていう。まあ、ポケモンでディグだっていうね、キャラクターいますけど、あれ掘るから来てるわけで。だから、掘る、ディグとエクスカベイトだっていう風に覚えやすい。まあ、自分自身はこれ実は、スペイン語のエクスカバーっていう方を先に覚えたので、アメリカでね、子供向け番組で、そのスペイン語を教えてくれるんですよね。要所要所で。で、そこでこう、エクスカバーってやってたんで、で、それで覚えたんで、それと繋げてね、すぐに覚えられたんですけど、で、その、意味はディグだったんで、ディグすることっていう風に言い換えを一緒に覚えるっていうのは、これまた使えるんですよ。まあこの同じね、42ページだったらエクストリケイトですね。この救い出すっていうのね、困難な状況から脱出させるっていうのもレスキューとかねと言い換えられますよとかっていう風に書いてある。こういう風に言い換えっていうのをね、覚えておくといいですね。こういう風に足してやることで覚えやすくなるわけですよ。で、続いてがフレーズや文で覚えるっていうやつですね。はい。これもまさに足すわけですよ。まあ、コロケーションですね。語と語の相性とかってよく言われるやつですけど、こうやって足してやることによって覚えやすくなる。例えば、このエクスカベイトだったら、エクスカベイター・ルインズ
っていう風に言うんですね。 ruins っていうのが、あ、もうほら、あのダメにするっていう動詞が有名ですけど、遺跡っていう意味があるんで、なんでその遺跡を掘る、遺跡を発掘するだっていう風になるわけですよ。こうやってコロケーションですね、フレーズで覚える。でこうやってフレーズで覚えておけば、まあトイックとかでもね、よく問われますから、フレーズってね、このコロケーションっていうのは、それにも役立つし、あとは書くときですよね、英文を書くときにも役立つので、これはおすすめの方法ですね。だからどうしてもほら、問題解けない、トイックの問題とか英検の問題とかね、解けないよ、日本語訳覚えてたのに解けないんだとかっていう人は、こういうコロケーションとかっていうのを見直すといいですね。コロケーションを覚えていたら解けたのにみたいなのが出てくることが結構あります。でこのコロケーションっていうのが出てるのが、まあ大学受験だったらね、システム英単語なんていうのはそこを意識して作られているものですね。でさらにここだと Archaeologists excavated a prehistoric siteっていう風に、ここね、prehistoric だからね、戦士時代ですけどね、の場所を掘ったってね、こう発掘したんだよっていうね、こうやって文で覚えるわけですね。archaeologist ね、考古学者とかさ、prehistoric site なんていうのは一緒につなげると、excavate のこの意味がわかりやすくなりますよね。ああ、発掘するだっていうのが出てくるわけですよ。で、こういう風に例文で覚える。まあ、ターゲット1900だったらね、左側で覚えて、右側に例文が載ってたりとか、duo とかね、有名ですよね。duo なんて例文で覚えよう。で、文章で覚えようとかっていうのは速読英単語だったりするわけですよ。こういうものとつなげて覚えましょうってことです。だからこの単語ね、一単語だけだったらなかなか覚えられないなって思うものをこうやってつなげることによって記憶に残りやすく。次、派生語と一緒に覚えるってやつですね。例えばこのね、excavate も excavation なんていう名詞形が存在するわけですよ。こういう派生語と一緒に覚えると記憶に残る。1個だったらなかなか記憶に残んなかったけど、この2つ合わせると覚えやすくなるなんていうのはいっぱいあります。でどっちか知ってればさ、もう片方覚えやすくなるじゃないですか。でこの意外とね、これが派生語だって分かってなかったりするとね、厄介なものとかあったりしますね。あの very various とかで、これ very 異なると various 様々なっていうのが実はこれ繋がってるって気づかないでいる人とかね、もったいないよね。で variety ですね、 variety これ名詞形ですけど、全部同じなのにこれバラバラに1個1個覚えてる人いっぱいいますね。でもこれを同じ仲間だって覚えれば、まあ3つともね、大学受験とかでもめちゃくちゃ大事な単語ですけど、いっぺんに覚えられるわけじゃないですか。そう、だから一石三鳥みたいな形になるわけですよ。でこういう風につなげて覚えると覚えやすく、忘れにくくなるわけですよ。はい、という感じです。これがまあ実践編という感じですね。実例をもとにやってみました。だ TOEIC とか TOEFL、IELTS、英検全部に役立つと思いますので、はい、ぜひとも参考にしてください。まずは問題解いてみるね、ちゃんと役出せるのかっていうのをやってみる。でその後で覚えられないんだったら何かとつなげてみよう。語源を調べてみる。で語源を調べれば語の成り立ちがわかるので、こう論理的にというか記憶に残りやすくなるし、で同じ語源のものをね、一緒に覚えることもできますからね、単語力一気に増える。でさらには言い換え表現ですね、言い換え表現を覚えればパラフレーズ、まあそもそもね、リスニングとかリーディングってね、言い換えられてること多いですから、本文の表現が選択肢では違うっていうのでね、大事になるし、ライティングやスピーキングでも同じ表現ばっか使ってたらかっこ悪いですから、言い換えを覚えられるって大事ですしね。で使い方ですね、コロケーション、別の単語と一緒に覚えるとか、例文で覚えるとかってやつですね。これがまあできるようになれば、使うのすごい簡単ですからね、スピーキングやライティングでね、簡単に使うことできますので、絶対これもやっておいた方がいいやつです。で最後に発声語ですね、発声語覚えとくとなかなか覚えにくかった単語も一緒に覚えられるなんていうのがあるって感じですね。はい、どうでしたかね。ぜひともこれ実践してもらえればいいんじゃないかなと思います。まあ最初のね、ぐるぐる勉強法に関しては動画出てますので、そちらぜひ見ておいてください。はい、ぜひこの動画良かったですね、高評価とチャンネル登録をお忘れなく。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。